ずるずるどうもすするです。なんと濃厚豚骨豚味噌が再販されてしまいました。イエーイ。ネットミームやばいクレーマーのすする TV に登場する架空のラーメン濃厚豚骨豚味噌をすするが豚骨を炊き続けて完全再現。2024年末にはすする初のオリジナルラーメンとして通販で販売すると用意していた1万食があっという間に完売。そして2025年5月多くの復活希望の声にお応えして濃厚豚骨豚味噌が再販されました。再販にあたって味やトッピングのクオリティをアップ。さらに前回よりもスピーディー、そしてお一人様でも多くの個数をお買い上げいただけるよういろいろとリニューアルさせていただきました。概要欄のリンクなどから購入できますので今すぐチェック。パワーアップしたすする初のオリジナルラーメン濃厚豚骨豚味噌、これでもかってくらいドロドロの濃厚なスープをぜひご家庭でも味わってみてください。皆さん濃厚豚骨豚味噌をよろしくお願いします。すいません